はいどうも、ホルモン島田チャンネルのブッチャー島田です。最近撮影で食べ過ぎちゃってるな。参ったな。よし、決めた。ブッチャーダイエットします。ということで、ベーコン作ります。それでは、早速やっていきましょう。皆さん、ベーコンって実はダイエット食って知ってましたか？アメリカではベーコンがダイエット食として流行した過去があり、その名もアトキンスダイエットです。いわゆる炭水化物制限ダイエットで、日本でもお米やパンなどの炭水化物を取らずに高タンパク質のお肉を食べるあれです。ベーコンはゲルマン祖語で背中を意味するバッコンに由来していて、豚のバラ肉を塩漬けし、スモークしたものをベーコンと言います。以前にもベーコンを作りましたが、今回は改良版です。豚バラ肉の他にも豚ロース肉を使用したロースベーコン、豚肩肉を使用したショルダーベーコンなどもあります。今日はこの豚バラ肉を使います。脂身、赤身、脂身と3層になっていますね。この豚バラを薄くスライスしたものがサムギョプサルです。まずはお肉の周りに塗るスパイスを調合していくため、ニンニクを細かくしていきます。ボウルにニンニク、塩、砂糖、ブラックペッパー、タイム、ナツメグ、ローレルを混ぜ合わせます。それを豚バラに塗り込んでいきます。このスパイスはお好みで大丈夫です。ローズマリーなどを入れても香りがいいですね。ちなみにベーコンやハムなどの加工肉を作る際に塩漬けにしますが、目的としては1、肉の色の固定、2、保水、3、決着性、4、抗菌作用、5、フレーバーの5つと言われています。今回は塩のみを使いましたが、家で作る場合は食中毒菌のボツリヌス菌のリスクがあります。このリスクを低減させるために、市販のものなどは亜硝酸塩などを添加する場合が多いです。ボツリヌス菌を死滅させるには100度以上10分間以上の加熱が必要です。亜硝酸塩を使用することで63度30分の加熱で十分殺菌ができるそうです。なので亜硝酸塩を使用しない場合、中途半端な温度の加熱だと危険があるので注意しましょう。まんべんなくついたらジップロックに入れ、1週間冷蔵庫で向きを変えながら寝かせます。はい、1週間寝かせたのがこちらです。お肉自体の水分が少し抜けました。次に流水を使って塩などをきれいに洗い流して1時間くらい塩抜きをします。塩抜きが終わってキッチンペーパーなどで水分を取ったら冷蔵庫で一晩乾燥させます。乾燥させたものがこちらです。それでは温度調整しながら100度で3時間くらい燻製します。今回は桜のスモークウッドを使います。だいぶ色がついて、この時点で燻製のいい香りが漂っています。カットして中を見ていきましょう。いい感じでピンク色です。このビジュアルは反則です。この自家製ベーコンを使ってベーコン丼を作っていきます。フライパンに油を引いてニンニクを炒め、そこにベーコンを投入し炒めます。味付けはなしです。カリッと焼けたらご飯の上にこれでもかっていうくらい乗せます。続いてフライパンで目玉焼きを作り、それもトッピングしちゃいましょう。できました。俺のベーコン丼です。これでいいんだよな。この脂身たっぷりの豚バラ肉の見るからにジューシーな感じ。これは目の保養です。早速食べていきましょう。いただきます。今日は七味唐辛子ビールを飲んでいます。このデザインって既視感ありませんか？そうです。これは七味唐辛子で有名な八幡屋磯五郎と長野にある霊人酒造の地ビール、信州ロマンがコラボしたビールです。この缶もついつい手に取りたくなっちゃうデザインをしています。若干山椒っぽい香りがします。味はもっと唐辛子のピリッと感を感じるのかなと思いましたが、そこまで強くはなくバランスが取れています。陳皮の風味に爽やかな喉越し。この味のある缶のデザインが和食との相性が間違いなく良さそうです。それでは俺のベーコン丼いただきます。醤油を上からかけて目玉焼きにベーコン。これはもう脳の中で記憶を司ると言われている海馬にダイレクトにうまさが刻まれます。このベーコンから染み出た油が絡まったライスも最高。ベーコンはカリカリ派なんですけど、分厚いのも捨てがたい。カリカリも分厚いのもそれぞれ輝けるポジションが確立されています。タイム、ナツメグ、ローレルの香りが重なり合い、旨味に奥行きを持たせています。このベーコンありだな。この一杯を作るために週末を無駄にするのも悪くないです。いや、これは無駄ではなく美味しさを求めた究極の遊びかもしれません。気づいたらあっという間に完食です。今日も美味しかったです。ごちそうさまでした。はい、本日の動画は以上です。最後までご視聴ありがとうございます。ベーコンいかがでしたか？ダイエットには向いてなさそうなので、このダイエットはやめることにします。自分たちは群馬県前橋市と高崎市でホルモン島田というホルモン屋をやっています。群馬には美味しいお肉を食べられるお店がたくさんあるので、もし群馬に来た際はいろいろ探してみてください。この動画がいいな
なと思いましたら、チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。